皆さんこんにちは。元陸上選手、スプリントコーチの秋元慎吾です。今日から4週間足が速くなるトレーニングを皆さんに紹介していきたいと思います。4週間頑張りましょう。よろしくお願いします。スポチャレ1週間目、最初のトレーニングは走る時の姿勢作りの練習をやっていきたいと思います。速く走るために大切な姿勢作りの練習をしていきたいと思います。速く走れる人の特徴としては、腕を振ったり足を上げたりする時もこの姿勢が崩れません。逆に速く走れない人ほど姿勢が前に行き過ぎてしまったり、体が後ろに後傾してしまったり、スピードを上げると頭がぐらぐら動いてしまっている人が多いです。まずはその場でまっすぐな姿勢を作ってみてください。イメージとしては頭から焼き鳥の串が刺さっていて、走るときこの串が折れたり曲がったりしないようなイメージを持ってください。まずはその場で片足立ちになってみましょう。この時にまっすぐな姿勢がしっかり取れているか確認してください。反対も同じようにやっています。膝が曲がったり腰が後ろに座るような体勢になってないか確認してみてください。これができたらその場で足踏みを10回やってみましょう。姿勢が崩れないのをしっかり気をつけながら腕もしっかり振ってやってみてください。姿勢が丸くなってしまったり体が反りすぎてしまっていないか確認してみてください。次に先ほど作ったまっすぐな姿勢を気をつけながら走りにつなげていきたいと思います。まず先ほどやったその場足踏みの動きをしっかりその場で10回行いましょう。この姿勢を崩さないように少しずつ走りにつなげていってみます。はい、走る時もできるだけまっすぐな姿勢を崩さないように走ります。皆さん、姿勢作りの練習はいかがでしたでしょうか。来週はまた速く走るためにつながる大切な練習を皆さんに、お伝えしたいと思います。それではまた来週お会いしましょう。